さあ始まりました、ライクスポーツの3分ラジオ、ライクスポーツのラ。さあ始まりました、本日はシャープ084になっております。もうちょいで100本いっちゃいます。はい、本日の提供企業さんはライクスポーツです。自分を自分でやるっていう感じなんですけど、特にインスタグラムの方ですね、紹介させていただければと思います。でライクスポーツ、3店舗あります。浦添、与那原、八重瀬の方に3店舗展開させていただいてるんですが、それぞれ、インスタグラム、投稿しております、運営しております。で本日は、ライクスポーツ浦添本店ですね、について、ちょっとお話しさせていただければと思います。浦添本店の、インスタグラムはですね、こう結構エクササイズだったりとか栄養とか、お客様の目的だったりとか、トレーニング、どんなトレーニング目的でトレーニングをしているかなど、発信をさせていただいているんですが、今回、キャンペーンだったりとかお得な情報っていうのも、どんどん、発信、していければなと思っておりますので、エクササイズ、日常生活で、簡単にできるエクササイズだったり、肩こりだったら肩こり予防とか軽減だったりっていうのもいろいろあったり、こういう道具がいいよっていうのもあったりするので、ぜひ、インスタグラムの方もですね、いろいろ発信していくのでそちらを見ていただければと思います。はい、で、本日はですね、ツール紹介第3弾か4弾になってます。はい、本日はですねバランスボール、紹介していきます。僕が座ってるやつですね。はい、で他にもですね、かっこいい名前で言うとスタビリティボールとかって言ったりします。バランス取るようなボールになっています。これはですね、安定させながら筋力を強化していくツールになっております。皆さんのお家だとなんか端っこに追いやられてるかなとか思うんですけど、すごくいいツールなので、もし片隅に追いやられてたら引っ張り出して使っていただければと思います。はい、結構こういろんな腹筋だったりとかっていうところで使う、コアで結構体幹のトレーニングで結構使うことが、多いです。それで、腹筋やったりとか、もしくは腕立て伏せしてみたりとか、プランクっていう状態で足をここにバランスボールに乗せて引き寄せたりっていう種目をやっていくんですけど、こういろんなもう不安定な状態でもう力を入れざるを得ない状況を作って、筋力を強化していくっていうところになっていきます。でコントロールをしないといけないので、もう体のこのコントロールが上手くなるっていうのも一つありますし、ボール、例えば腹筋やるときにこのボールの上でちょっと寝そべるような形でやっていくので、もうこう丸みをボールは帯びているので、この背中にしっかり密着した状態、動きの幅を出せ、安全に動きの幅を出せたりするので、すごく、いいツールになっております。で、バランスボールでですねトレーニングしたい方はですね、ぜひライクスポーツ来ていただけると、バランスボールでめちゃめちゃ腹筋鍛えていけるので、ぜひ来てください。ありがとうございました。バイバイ。